はい、皆さんこんばんは。こんばんは。ちょっと失礼。先行者の方がいらっしゃる。今日は何ですか、まあ、今日は立ち釣りの方に来てみましたよ。そうなんですよ。今回はですね、立ち魚釣りに、はい、やってきたんですけど、はい、我々エギングメインの動画やらせてもらってるじゃないですか、うん、まあ、エギングで使用するエギングタックル、これを使って太刀魚を仕留めていきたいなと。そういうことですね、はい、いろいろ試してみていいですか。そうですね、僕はもう一点縛りしてるんで、後ほど、はい、ルアーの方はご紹介したいと思います。もう超万能なやつがあるんですよ皆さん、ワームとかルアーとか、うん、どれで太刀魚が釣れるのかっていうのを検証していきたいと思います、はい。今日はですね、こちらミドルアッパーですね、生片口とキビナゴから、どちらも 3.5 インチということで試していきたいと思います。ジグヘッドはこちら、しずかちゃんスタートしていきたいと思います。はい、僕これジグヘッドがね 1.2 グラムで、ワームがねアジアだ、いきます。よし、さあ1投目やっていきたいと思いますよ。中層からスタートしたいと思います。ただ巻き、ただ巻きスタート。当たったな。当たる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 。スタンド効果。はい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 。早巻きしてストップしたときに当たる感じですね。はい。ちょっとワームにね反応ないんでね。イカさんウインナー。この前タイツってやつですね。このペラペラが変えてたりするんですよ。アタッチメントになってて、アタッチメント、ポリデント、よし、全然よしじゃないです。当たるけどな、食うまではいかんってことか。おお、かけてきましたね。見てるんですね。あ、逃げた。あ、落ちた、落ちた。来ました、来ました。来たじゃない、来たじゃない、いいじゃない、いいじゃない。いいじゃ、いいじゃない。細いからちょっといいです。でもこのサイズと思うよ、全部。このねはマジで万能なんですよ。シーバスにマダイに青物にっていうね、何でも釣れるんだけど、タチウオに関してはねボロボロになっちゃう。ただ釣れないよりはいいでしょ。次に緑やってみる。いい。したね、連発です。おお、よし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 。ミドルアッパーいいでしょう。マー君、はい、僕3本今あげましたよ。自慢するじゃない。僕は3本、君は、うん、ゼロだけど。ワームはいいけどさ、ブンタってことで、ちょっと僕のね、はい、あのジグヘッドとワームで、はい、やってみたい、釣れるのかっていう、はい、しゃぐりの範囲を。大事に。いやいや、俺ついた、ついた、ついた。俺にはもう二度とコントかと思いよった、ずっと。やっぱりしゃくり方とかないよね。そうなんやろ、ね、多分そうやと思う、うん、
ちょっともう一回、はい、今の感じでちょっと、はい、ちょっとリリースします。そうですね、はい、いいじゃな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 い。すごい、よかった。でも釣れることになったと。コツがいりますね。多分レンジ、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 レンジを。はい。あ、ついてんのか？ついとらんという。ついととか、ついととか、ついとらんとか。全然わからん。ついてるついてる。こっち向いて泳いでる。ついてるついてる。逆にこれマー君が使ってたワームでやってみようかな。これですごいね。これこれ釣れそうだけど、めちゃめちゃ。全然反応せんこれ。ですね、検証でですね、僕が持ってたワーム、ものすごい釣れそうなやつ使って全然当たりもなくて、でこれに変えた瞬間来たんですけれども、これってやっぱ皆さんそういうことなんですかね。お兄ちゃんもそういう状況になったんで、あのワームは、お疲れ様でした。お疲れ様でした。よかったわ。ミドルアッパーしか勝たんやろ。なんであれだけしか釣れんてやろね。ね、なんか別のやつも試してみたんですよ。やっぱあれね、優秀なんですよ、うん、シーバスも釣れるし、マダイもいいし、あ、何でも釣れる、青物も釣れるし、おめちゃめちゃいい、あのワーム。ちょっとね、でもね、懸念点が一つ、太刀を歯がさ、はいはい、シルベスタースタローンだから歯が、もうすごいのよ、シルベスタ。太刀であれ使うと、まあボロボロになるけども、うん、早い、まあ、超過は確実だということで、あとちょっとワイヤーをねつけたりね。あ、ですね。ということで、はい、メイキングタックルに万能ワーム、ミドルアッパーでタチウオを釣るということで、超過良かったんじゃないでしょうか。ぜひ試してみてください、はい、それと私たちグッズの方なんかを出してますので、うん、はい、概要欄に URL 貼ってますので、はい、気になる方は、チェックよろしくお願いします。じゃあ今日の超過が良かったなという方は、出したは言わんます。じゃあそうか。今日の超過が良かったなと思う方は、高評価ボタン、チャンネル登録なんかもやってもらえると助かります、コメントなんかもね、僕ら励みになるんでよろしくお願いします。めちゃめちゃ見られてますからね、はい、今もうだいぶ見られてます。 4,5 人からこいつら何しょってやるみたいです。